い、こんにちは。観光推進会委員長の渋谷です。本日はですね、サムヨームのキシンさんにお邪魔しました。キシンさんはですね、もともと橋本の店舗から始まっておりまして、醤油ラーメンが有名で、サムヨームの店は、豚骨ラーメンが有名ということで、よくね、サムヨームのペースでも出てるお店です。今日はですね、今回の授業に目をかけて爆盛りを作ってくれそうですので、もう少しは来ると思いますので、頑張り、今日は頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ということでですね、ラーメンが来ました。ですね、爆盛り大盛り、肉そばということで、メインタバコはこんなもんです。はい、じゃあ食します。はい、お肉美味しい、味が良かったよ。はい、順調に減らしてきております。お腹の方はどうですか？結構いっぱいになってきました。なんと、ごちそうさまでした。完食ですね。さあ、約 1.5キロ、1.5 キロのラーメン食べきったご感想を、苦しいでしょうがお願いいたします。大変美味しいございました。野菜が 400g ということで、麺が 600g で、スープが 200g、 まあなんとか勝てました。また乞うご期待してください。ありがとうございました。これ。